僕はセミ太郎。今日はヤマトシロアリの結婚飛行を見に行くよ。さて、気を取り直してこの柱をちょっと見てくれ。何かおかしいだろう？ヤマトシロアリの被害だ。彼らは木をかじってトンネルを作っているんだけど、木の表面まで穴を開けちゃったら木戸で塞ぐ。だから土が盛り上げられるのさ。そして木の柔らかい部分が大好きなんで、木目に沿った跡になるんだ。お、羽アリが出てきたよ。羽アリは飛ぶ力が強くないんで、できるだけ遠くに行くために高いところから飛び立とうとするんだよ。たくさんの羽アリが出てきたね。飛ぶよ。追いかけるよ。私は枝豆の人、あなたの質問に答えましょう。枝豆にはタンパク質、脂質だけでなく、ベータカロテンやビタミン B1、ビタミン C も含まれています。それだけでなく、イソフラボンやオルチニン、メチオニン、葉酸に食物繊維も豊富に含まれています。枝豆でビール飲んだらうまいよね。懐によるとセミはうまいらしいぞ。釣ったことないけど。結婚おめでとう。ちょっと地中を覗いてみよう。私はねえだ。時間を早回ししてみせよう。
もっと女王は子供を産み続け、今や10万頭以上の大家族だ。何年か経っちゃったんで、セミ太郎は代替わりしたよ。そんなわけで僕は三代目セミ太郎。途中から声が聞こえるよ。王と女王が羽アリの相談をしているね。生まれた羽アリは5月に飛び立つんだ。それが結婚飛行なんだね。それから羽アリが出てくる近くには巣の本体がいるんで気をつけろよ。